こが低いんですよ、めちゃくちゃ。ここが高い。ここを引っ張って出てこない。リーフが入ってる。仕事もしてないけど、高いとこは絞ってからなる。ちょっと下を取るんだ。一回開いてるんで、そのライン切った。はい。PIC チャンネル。だいぶ埋めちゃうか。ラインマーカーはラインマーカーは多い。もう一回下から下のラインをビシッといったら一回ビシッと線入れて、はい。あやふややな。そうしたのがいい。上と下のラインを決めろ。その R の。R の上と下。うん。R の上と下。下から上とかに返して。R の上と下。はい。いや、上手あると同じとこそういうのや。上と下が。まずね、まずネタ上にこれ入れる。後ろからでも、こっからまっすぐやなんで、はい。な、全然それを角出てないやろ。ここ、はい。まずそこを出さない。そこを出したら、今高いところが引っ張られて、ちょっと下がるから、それから絞っていかない。最初から俺言うたやん、そこを出せよって言うて。はい。そこを出してへんかったら、その立ってないんで。この全体的にここを割って味がしてる感じですね。僕は。ちょっと硬いから、しっかり割ってくるんで。はい。出てない。滑ってない。はい。
ゲームはこれ、いいよ。はい。さっきから言ったこれは出してんのはまあええわな。これの最終的な形はあるやろ。はい。ここを出せへんかったら、いつまでたってもそこでへんねん。お前ここばっかりだとここ出てないの。その丸の最後の。ここちゃんと自分の中で考えて、ここをちゃんとこれを初めてポッと貼るの。ここ貼らないから面が出ないってことですね。ここは引っ張られてるから、ビールで。はい。これもダウンで外だから。はい。下から。もうちょっとこっちから見てもくれ。あ、もう次はこうじゃないんですか。いや、ちょっとこっち。はい。ここ出してここ出す感じですね。
はい。体重をグーッと乗せて引っ張ったよ。だから思いっきりそう思いっきり。出したい時はそれぐらいからなんで、はい硬いところこれ聞いて音が分かるの。音です。何やねんお前いちいちうるさいな。いやいや。音分かんねん俺は。音分かんねんぐらいぐらい音で何様やお前。何様そういうわけで言ったわけじゃない。ほんまに音で分かんねえからどうで当てるのもうちょっと手が弱いな。足がまだ出てないな。ここがまだ出てないんで。だからここが高いやろ。ここに全部来てるやろ、スイッチ。はい。それはな、最後絞りゃええねん。もうそれでええわ。今度絞っていこうか。電気でいこうか。絞る。もう出さなくていいんですか。出さん方がいいんですか。ここそこをそのままにしといて出した絞り込まんと何ぼやっても出えへんからもう。そこでパンパンに張ってるからもうそれ以上。あ、ここでもう。もう出ない出ない。今の音で分かった。もう出えへんな思ったわ。もうあの音以上は出えへん。本気で出したんやったらでかいソラサムでバーン出せるけどちぎれるのは間違いないけどそれぐらいビームがしっかり効いてるからとやっぱりこんだけ焼き入って元るわ完全にこれ一回電気でバンへこまそうかここは次出されへんなものがあんまやらんあ、でもこの辺でも硬いとこそう、ろ。硬いところ、これも分からへんの全体的にどうおかしいか